イエーイ。どこだろう。軽井沢っぽい。みんな感動してる。一応23度とかだよね今。そうなの？あれ？なんか言ってなかった？誰？そうなの？いい天気。ね。アウトレットなかなか行けないもんね。車ないと。ね。アニバーサリーだって。誰？ほんまや。なんかモカソフトみたいなのが有名ってさ。ミニモカ&コーヒーセットで。かしこまりました。ノームソースのセットの方なんですけれども、お飲み物こちらの下の中からお選びいただけますが、何になさいますか？ね、かわいい。電球もかわいい。なんか乗ってるよ。どうじゃない、小豆？ナス。ナス。ここはよく変わるんじゃないですか。ここワンちゃん飼ってたらめっちゃいいね。すごいよ、雲が夏って感じね。すごい。交番も可愛らしい。床もあるよ。本当だ。は14時55分。お待たせいたしました。皆の鉄道をご利用いただきましてありがとうございます。はい、そうだ。違った。かかりすぎてるなとかって。今ね。今？今。でもそれぐらいの肌寒さだよ。ちょっと寒い。寒いけどっていう。今何度だろう。なんかでも風がないからそこまでにしない。スピードってイメージ。スピードがついて危ない。今はどこだ？ああ、もうすぐそこか。もうちょっと寒いかも。
たらはかどるよ。はかどるよ。すぐ仕事しようとする。すごい涼しい。綺麗。あ、そばうどんとかもあるんだ。あったかい。いいのしめじ野菜をお願いします。高くないっていうの。どうしよう。見して。いいね。美味しそう。思ったよりたくさんあったね、ここ。私イワナだけかと思った。イワナ食べれなかったけど。俺アイスクリームだけやと思った。なんでイワナってさちゃんとする。あれはアイスクリーム。あれ今回どれなんですか。せっかくだから。なんかいい感じになってるね、葉っぱと。こんなんあるの知らなかった。人はよくいろいろ見えてもね。そうだね。クレープ山ほどあるわ。そうなの？クレープで調べたらいっぱい出てくるよ。食べる？クレープなんかどうしよう。いいよ食べるの。あ、ピーチ&カスタードの。1200杯するよ。高っ。ね。あ、ありだ。ね。見て、くまちゃん。クリームつくし。トーソルトみたいなのもあるよ。こっちの方が使いやすいかも。結構日がね。いろいろある。すごい大きいよ。すごい完成上がってる。ね。すごいいっぱい種類あるよ、かき氷。かき氷食べる？すごい大きい。いいよ、おにぎりですね。ああ、本当だね。使われない。それだといった方がいい。好きなもの奪って。いただきます。え？何？好きなもの奪っていいの？いいよ。食べなさい。ワンペイク。ワンペイホテル。ワンペイって読むのかわかんないけど。10分ぐらいだって。すごいよ、出てる。何が？本当だ。もっと息つきにしようかな。このアップちょっとはい。少しいな。すごい本当画廊がいっぱいある。ね。
感じに。他ね。クレープもあるよ。いる？